なチャンネル。はい、どうも。あ、どうも。あ、東京も鍵、イェーイです。これで、今日は、これを買ってきました。ですね。はい、ダダー大阪、おこ、シャンセー。これはですね、なんかね、書いてありますよ。ほら、大阪、観光局、大阪観光局公認お土産、公認土産。ああ、もう言いづらい。大阪観光局、観光局公認土産でございますね。お土産です。はい。ここに書いてある通り、10個入りですね。開けてみましょうか。さあ、どんなお菓子が入っているんでしょうか。あ、落ちた。あ、ちっせ。あれ、思ったより小さいな。あれ？でもまあまあまあ、こんな感じですね。はい、じゃあ、はい、どう？はい。はい、10個入り。前もってね、どんな感じかなと思って写真見てたんですよ。あれ？思ったより小さ。思ってね。まあまあ、こんな感じですね。開けてみましょうか。なんかね、おこしあるんです。雷おこしみたいな。あんな感じのチョコに、いちごが入ってるんですね。うん。いちごと、なんだろう、麦チョコみたいな感じで。あ、でもすごいカカオですね。あんまり甘くないですね。うん。で、いちごの味をすると。うん。ストロベリー。クランベリーをたっぷりしようと。うん、美味しいですね。うん、美味しい。で、これが大体、10個入りが大体980円でお土産で売っていると。ね、大阪で売ってるんじゃないですか。ねえ、これね、いくら買ったか知ってますか。実はですね、お安かった。99円。安くないこれ。ね、一本10円的な感じですよね。だから、消費税が入るから、106円だから、まあ大体1個10円ぐらいだ。すごくない？安いね。うん。これなんで安いか、理由教えましょうか。ね。見せますよ。はい、実は、ダン！賞味期限が2020年9月12日ということで、今日が、11月9日ですね。だから、2ヶ月ぐらい切れてる。うん。賞味期限2ヶ月ぐらい切れてる。うん。これもね、なんかね、ほら、美味しさの期限みたいなのが変えるみたいなね。だから2ヶ月切れてるから99円ってことですね。思わず安いんで買っちゃいましたっていう話ですね。あ、でも美味しかった。全然もう。はい。ね。だから味変わるのかな ?2 ヶ月切って。どうなんでしょうね。まあ、うちの近所で売ってたので、ね。買いましたという話です。なかなか美味しかったですよ。はい。では、ね、おこシャンセー、埼玉で買ってましたけどね。大阪ね、おこシャンセーということでね。いいんじゃないですか。はい。では、以上でございます。はい、どうも。ラバッタケの鍵、イェーイ！めっちゃ掘れ！ありがとうございました。美味しかったよ。まあ、これ、幸せだな。この動画最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録といいねしてくれたら僕は幸せだな。川野田チャンネル。